Space Monkeys TV。 はい、ウェルカムスペースモンキーズ TV へようこそ。さあ、今日ですね、昨日ね、動画をね、お休みさせてもらったんですけど、いろいろとね、この1年スペモンどうするか大会議をいろいろね、事務所の方のバディさん、まあマネージャーさんたちも含め、メンバーと話し合いをしてきました。まあいろいろ方針固まったというかね、今年は頑張ろうということでね、一致団結して、懇親会でうまい酒を飲みながら飯を食ってね、動画を一日休むことになって、こんなにヒゲも生えてます。ということでですね、今日はですね、まあそんなこともあってね、春のね、バス釣りっていうことで、いろいろとルアーを買ってきました。今回はですね、ハードプラグと、ソフトアーム編に分けてね、今日一気に2本、出していますので、そちらの方も、見てやってください。概要欄にリンク貼っております。説明欄にリンク貼っております。さあ、今日はなんですけど、こっちではハードベイト、春バスをがっちり、取りに行くためのハードベイト選び、定番のルアーとかをね、がっちり選んできましたので紹介していきたいと思います。それではハードベイト編行ってみましょう。はい、クイックスナップと、あとは、ヘビキャラのワイヤー。これあるんです。これちょっと後で置いといて、後でちょっとやりたいことがあるんで。霞ヶ浦北浦水系シャロードリームの春の季節を、まず動画にしたいということで、ワカサギをメインとした、ものをね、今日は揃えてきました。その中でも、まあ、最初にこれから出しちゃいましょうか。ジグー！カバージグ S です。これですね、アーキーヘッドタイプのジグ。コスパがめちゃくちゃいい。値段がなんと486円。これはキャスティングさんで買いました。14g と重いものなんですけど、まあ、琵琶湖でも使うということを頭に置いて、よく飛ぶもの、14g をチョイスしました。これ2つ。その他にもこんな形状してます。フットボールタイプとか、はい、特殊なもので、こういうものがあったりするんですけど、特に釣りにかかるときは自分は、アーキーヘッドタイプの、こういった形のジグを買います。ちょっと見てみましょう。こんな感じになっています。三角形って感じですね。これがアーキーヘッドタイプですね。これをね、私はよく使います。まあ一番自分がね、慣れ親しんだね、形状のルアーで、得意であるっていうところでこれを買いました。次行ってみましょう。シャロードリームに欠かせないミノオとし、自分が一つ選択するとしたら絶対にこれは持っていきます。エバーグリーンの LB ローラー。価格が1800円。これね、毎年持ってってます。そして毎年3本ぐらいなくしてます。ただね、なんでこれなのかっていうのは、こんな感じになってます。長いっすね。特にこのロングビルミノーっていうのはね、あるね、アメリカのバスプロがね、日本に持ち込んで衝撃を与えたっていうのをね、僕はね、覚えてまして、活性が高いのか低いのか、春なのか、それともまだ冬なのかっていうところの曖昧な時に爆発的な超過を叩き出したのが、ロングビルミノーの登場だったんです。これね、巻いていって、こう、ボトムにタッチしながら、コロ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 転がしながら巻いてくるのが特徴な、ミノーになりますね。これでね、初めてね、霞ヶ浦の春、ミノーパターンで釣ったのがこのルアーだったからね、いつもこれを持ってってます。まずこれね。次はこれ、スティーズミノー 110SP ですね。なるべくね、シャロードリームをやるときっていうのは、僕はサスペンのモデルってのあんまり使いたくないんですよ。なんでかって言ったらめちゃ値がかかるんですよ。なんで回生度が高くて割と古くの強いやつを選択したかったんですけど、価格が1692円、キャスティングさんね、だったんですけど、ちょっと気になってたミノーなんですよ。サスペンドしか置いてなかったっちゃ置いてなかったんだけど、ちょっと使ってみたいなと思ったミノーですね。はい、出ました。俺好きなんだよね、こういうハーフミラーというか、ちょっと使ってみたいなと思いました。どうやら、重心移動の玉が、効く中でも3つぐらいは入ってんのかな。そしてね、一番のこのシャロードリームの自分の使いたいなっていう条件は、ぶっ飛ぶことなんですよ。ぶっ飛ぶこと。なんでかっつったら、霞ヶ浦水系、北浦水系って飛ばせば飛ばすほど根がかって、なかなか釣りにならないってことがあるんですけど、シャロードリームって、めちゃくちゃ風が、向かい風でバンバン吹いてる時が一番暑いんですよ。その時に、できる限り距離を稼ぎたい。向かい風に投げると戻ってくるんで、できる限り距離を稼ぎたい、その向かい風で。だから飛ぶものを選択する。まあ、それが第一条件かなというところで、まあ、この、110SP。まあ、これも使うんだけど、できる限りこれ、琵琶湖でも使いたいなっていう気持ちがあって、サスペンドを選びました。次はこれ、OSP アイウェイバー。価格は1800円の、これは SSS か。フローティングはあるんですけど、SSS を選びました。はい、こんな感じですね。お腹のところに2つ針がついてるんですけど、こんな感じで、ポチョッと浮かせて使う I 字系のルアー。で、ここにティンセルがあって、これがパラシュートの要領で、動きをね、最小限に抑える。感じでついてるのがこれ。
浮かせて釣るでもいいし、他のフィールドでもワカサギを食ってるところで、プレッシャー高いなと感じたり、自然に壊したいなと思ったらこれをね使おうと思います。 P ラインをね最近使い出してるんでいいと思います。次行ってみましょう。はい、次がこれアイバイアイシャットですね。タイプ別です。これがタイプ R で、これがタイプ3って感じですね。シンカーなんか足元のねこう護岸際をね歩きながらねデクトロするっていうね、シャットの使い方があるんで、今回タイプ3を買ってきてちょっとそれも試してみようかなと思ってます。タイプ3はこんな感じで、これですね、リップが長いタイプ。タイプ R はこんな感じの扁平リップ、ちょろっと曲がってるようなタイプね。まあアイバイアイシャットはね結構前々から使っていますので、まあこっちの方よく使ってた。でも今回タイプ3ですね、これは足場の高いようなシンカーのオアイスをペーってやってみたい。でこちらはシャロードリウムでも使える、この1メーターぐらいしか潜らないんで、こっちを使ってみようかなという感じでしょうかね。そして気になるこのヘビキャロワイヤーとあとスナップ、こちらの方でね、ちょっとあるね実はリグを作ろうと思います。さあ、それではやっていきましょう。今回使いますのはこちら、ザップのスタンダードキャロワイヤーですね。20センチ。20センチ、長ければ長いほどいいかなと思って、20センチを、チョイス。お店の方に置いてあったのが、ちょうど20センチが最大の長さで、あったので、こちらの方を選びました。これをまず1本取りますね。で、ジョイクロ。まあ、なんでもいいと思うんですけど、できる限りリップレスの方がいいかな。っていう風に思いました。で、一番多分、その中でも、まあ、ジョイクロで釣りたいっていうことがあって、ジョイクロ選びました。178です。まあ、128もあるんですけど、まあ、もしくはマグナムクラス。大きい方がいいかなっていう感じですね。ということで今、真ん中を取って、これ、178。さらに言うと、ナイチューンプレゼントルアーでしたね。これでどうにか取りてえんだってことで。さあ、どう改造していくと言いますと、こんな感じについてた二つのやつを取りました。そしたらこうなりました。シングルの輪だけになりましたね。この状態にします。これに、こちらのスナップ。ですね、できる限りね、複雑なスナップじゃない方がいいかなと思ってます。まだね、ちょっと試作段階なんで何とも言えませんが。ちょっと強めのスナップですね。番号で言うと2号ですね、使いました。はい、装着完了。こんな感じに装着しました。次は、このスナップを、はい、装着完了。見えますでしょうか？ここにつけました。そしたら、このワイヤーの先に、こういう感じでね、まあ、ヘビキャラはここに重りをつけるんですが、そうなんです。重りをつけていきます。ただ、その重さなんですけど、一体どのぐらいの重さの重りをつけたらいいのかってとこなんですけど、うん、まあ、一応、これね、もう実践している人から話してみると、おかっぱりからは、そんなに重くないものをつけた方がいいという話です。おかっぱりいろいろ試してみて、例えば 10g とか 20g ぐらいの、シンカーをつけると、もしかするとそのシンカーが穴になって寝かかる可能性が高くなってしまう。なのでおかっぱりからやるときは、どちらかというと 3.5g、2g から 3.5g の範疇で、こういうふうに傾かないように。セッティングするのが規模っていう風に言った。まっすぐ走ること。で、このヒゲをつけておけば、例えば石とか何か障害物があった時に、このヒゲがあると当たった瞬間にポンって浮くんですよ。で、その時にこちらロッドワークで、あ、何か当たったなと思ったら、ロッドワークで浮かせてクリアしていくという感じですね。まあ、もしくは、そこの地形変化をちゃんと把握した上でやるのが一番だというふうに言ってました。まあ、バイブレーション理論ですよ。バイブレーションが引っかかるところでやるなというような理論で、ちゃんとサーチしてから、やるべきところでやると結構いいよ。これシークレットビッグベイトリーグ的なところで教えていただきましたので、ちょっと今回半歩初公開にしました。自分だったら 2.5g か 3g の、まあ、ナスガトウモリをここにつける感じかな。はい、ということでですね、今回初めて、ちょっと公開しました。このジョイクロのワイヤーチューン、まだ名前がなんともね、決まってないというか、まあ、ある、そういったものを実践してるメーカーさんとかではもうなんとかリグという出てるやつも、出てるやつもある。知ってる人は知ってると思う。ね、こんな感じで、僕たちの仲間周りでは、こういう使い方で、重りを張って調整するみたいなことで今日公開していいということが出まして公開しました。で、あとはね、まあ、いろんなね、シャロードリームにめがけて、ハードベイトを買いましたので、また、挑戦していきたいと思います。ということで以上、春のガチ釣りのハードベイト部門でした。バイバイ。